ったのちゃんと。あっち。あ、東京タワーだ。めっちゃ可愛い。あら、かわいいよ。結構雑にキャベツとかなるし。でかい。でかい。そうです。白塗りの厚さにカットします。テレビだとすぐに手がきますけど、年間しそもんじゃはちょっとさっぱりしてて。見た目悪い。ゲロみたい。あ、キャロットケーキにすればよかった。はい、100%で払ってください。